マリン船長がカナタソに憑依すると、コンカナター、8 5P は握力おい、取れないんでキリッチリさせて泣き始め、カナタソがマリン船長に憑依すると、カナタのせいでちょっとしろよカナタもうおつぼね出ちゃうでしょうが強っおつぼねになった。